暴論、強行論、女性が輝く社会ということで、お久しぶりのチャンネルクララ恒例企画、討論、暴論、強行論をお届けしたいと思います。まずは左端から、おなじみ川添恵子先生です。よろしくお願いします。そしてチャンネルクララ初登場、赤尾由美さんです。はい、よろしくお願いいたします。社長って呼んでいいですか？いえいえ、由美さんとか赤尾さんとか。じゃあ由美さんで、はい、本当に由美さんと言います。はい、本当下の名前で読むとファンから抗議が来るんで赤尾さんで、はい、で、初登場なんですけれど、はい、赤尾アルミ社長ということで社長、はい、一応そういうことになってます。というと、はい、すごいんですよね。1円玉の製造1点引き受けてる。そうですね、はい。でまあ、受注がある時だけ作っていて、はい、まあ、普段は板とか材料を作ってるんですけど、いろんなものを作ってるんですよ、アルミに関係するもの、ね、はい、ということで経営者ということで、ね、夜間とかもね、はい、夜間とかお弁当箱とかいろいろ、はい、ね、台所の用品とかいろいろね、はい、さっきホームページで見て、あ、1円玉以外もやってたんだ慌ててにわか勉強を、ね、はい、ありがとうございます、しましたけれども、はい、でですね、今日 のテーマは女性が輝く社会ってことで、びっくりマークがハテナで、はい、お二人 のお話をお伺いしたいと思うんですけれども、女性が輝く社会って何なんですか？何ですか、いきなり大雑把な質問をいただきまして、よく何だろう、社会が子育てをするみたいなこと、はいはいはい、左というか、はい、まあ、左というかちょっと偏った人たちが言ってて、はいはいはい、でなんか少数のはずのくせに、なんか社会全体にそれが、うん、広まってて、でそれに対して、え、それ違うんじゃないのみたいなことを言ったら、うん、ものすごいバッシングでね、うん、川添先生もすごい叩かれて、う、ね、うん、まあ、ツイッターでね、昭和のバカな香りのする女みたいなねそういう感じでしたよ。意外とそういうこと気にされますね。気づいちゃった、ね、普段ね、あんまり見ないけど、たまに恐る恐る見るんですよ、はい、でうーっと思って、それでこんな人姑にはいらんとかね、はい、だからあんたみたいな嫁にいらんって書きたかったけど、はい、そういう暴言は書かないようにして、はい、思い切り言っちゃってました、はい、全世界にたっても配信されましたすいません、はい、いや全然 OK です。チャンネルくらい多分ないんで何でもありなんで大丈夫です、はい、何言っても大丈夫ですけど、はい、女性が輝く社会って何なんですかね。なんか取ってつけたように、聞こえますけども、まあ、私はもう昔から輝いてるというふうに思ってますし、うん、まあ、先日川添さんと一緒に朝まで生テレビに出させていただいた時に、あ、昭和の香りが好きで中曽根内閣から司会者がキャラ変わってないっていう、ね、そうなんです、はい、でまあ、やはり、ね、リベラル の人たちと、まあ、我々保守側の人たちと、まあ、意見がこう平行線だったんですけども、私最後に言ったのが、お母さんというのは太陽、うん、お父さんというのは尊い人って言ったらばですね、もうリベラルの人たちがフーとか言って鼻で笑ったんですねだけどもそれは別に私の思いつきじゃなくて、それが語源なんですよっていうことを申し上げて、だから女性というのは太陽のように周りを照らして世の中を変えていきましょうねっていうことを最後の番組の最後の最後に申し上げたんですけども、まあ本当に日本は天照大神の国ですし、まあ最初からもう何千年も前から輝いてるので、今更政府に輝けとか言われるのは、まあ、失礼な話だなと、うん、まあ、そういうふうに思いますね。そう、はい、やっぱりね、日本人の女性は特に自家発電してますよ。そうそうそう、だってね、もう本当自分をきれいに飾ることももちろん大好きだし、もし旦那さんがねハゲチャビになってねデブデブになっちゃったとしても、自分はエステに行ったり美容院に行ったりするわけですよ。でね、まあ、だから外見だけの問題だけではなくて、やっぱりまあ、デフレだからね、夫の給料はあまり上がらないし、お小遣いはどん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 ね、少なくなってるけれども、妻のランチの値段は下がらなかったりするわけですよそれはそれで別の問題があるような気がするだから輝いてる話です。女の人はミニズムっていうか、私って素敵でしょって、私っていい生活ちょっとしてるわっていう、そういうね、ちっちゃな欲も含めて自家発電してるわけですよ。で男性の方があなたってダメねって言われて、どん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 しょぼくなっちゃってかわいそう で本当はおだてれば猿も木に登ると言ったらあんまり言葉よくないんだけど、やっぱり素敵な旦那さんだというふうに思い込んで、でも少なくとも子供とかがいる前で夫の悪口言って、あなたはね臭いわねとかね、あなたはねそういうわああだこうだってことをね、それ以外の人にわって聞こえるように言うようなことをするっていうのは失礼だし絶対ダメだと思うんですよ。どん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 男性が自分はダメだダメだって思ってて、だから私は男性が輝く
社会になれば日本が活気づくと思っていて、うん、なるほど、うん、だから、ね、女性はもう輝いてるのでほっといてくださいと、ほっといてくださいと、本当に唐沢先生が言った通りで、女性がね、あの旦那の安月給からランチ食べてて、旦那これこのお小遣いかよってね、男女差別って男を引き上げるって話かとね、そう朝まで生テレビではなんか女性が差別されてるっていうふうにもうなんか散々言ってました。そう、それが全然違う。差別してる女の人たちが並んでる。そう、だからどこが差別されてるのかなと。だから日本は差別ではなくて区別がある社会で、だから女性は家庭で育てて専業主婦でもいいですよっていういい意味の区別がある。多様化も今されてるけど区別があると思ってるけど、まあそういうふうに言わない人たちが多いわけですよ。差別されてる、差別されてるって。うん、なんで私女の人は自家発電してると思います。両方と差別した記憶がない。そうそうそう、そうです。そうですね。それでね、だから番組ちょっと言ったのはね、ランチに行ったらレディースデーとかあったりね、うん、レディースランチとかでお得にケーキがついてたりして、じゃあジェントルマンのセットはありますかって話で男性はかわいそうなんですよ、いつも。だから女子供優遇が激しすぎる社会っていうのが日本なのに、うん、なんで差別されてるって言ってんのか、うん、私は理解ができない、うん、ATM って言われてますもんね、今旦那さんお金ちょうだいみたいな、ね、まさにそんなかわいそうな話ないでしょ。でね、それでしゃ、もう今企業もあんまり良くないから、景気がだからお給料上がらない、もうそれはそれでしょうがないんですよ。それでたくさん物が溢れてるからって、どうしてそんなみんな物欲に走るのかもわからないし、で生活保護を受けてる人がね、つけまつげしたりね、髪の毛染めたりして、おかしいでしょって、なんでそっちを言わないんだよって思うわけ。そうですね、うん、もう常に女性を悪く、もう差別されてるとか、うん、社会が悪いみたいな構造で話をしてるわ、うん、自分でなんか頑張れよってね。そうそうそう。でなんかよその国はね、国会議員の比率がああだとか、企業の管理職の比率がああだとか、だから日本は遅れてるみたいな話だったんですけども、まあ私はそれに関しては、まあ、2つこう反論の論点があって、まあ、1つは、まあ、よその国はこうだったらば逆に日本は違う方がいいんじゃないの、うん、って思うのと、うんうん、あともう1つはその、まあ、国会議員にせよ、その企業の管理職や役員にせよ、どういう意見を、現場の意見を吸い上げるかっていう仕組みの問題でそこはカバーすればいいんであって、意思決定の中に多様性っていうのは特に必要ないっていうふうに私は思ってるんですね、うんうん、で要はその例えば私は、まあまあ、父が亡くなって、まあ、会社の後継いでもう20年製造業をやってるんですけども、まあ、常に何を心がけてきたかっていうと、やっぱりそのエゴを捨てて、指針を捨てて、会社のためにどう決断するかということを決断してるんですね、うん、でそこに女性の視点とか入れてないですので、うん、関係ないから、ね、関係ない。それなのに女性社長とか言われるとはって思うんですけど、うん、まあ、本当にそういうことなんですよってことを、まあ、番組の中でも申し上げたんですけど、まあ、そこはこうやっぱり話が噛み合わなくて、やはりなんか多様性があった方がね、いろんなアイデアが出るみたいなことをなんか言ってたんですよ。その多様性っていうのは、はい、自分の意見に反対する意見も認めるって意味ですよね、普通は。本来はそうですね。だけど絶対に多様性って言ってる人たちこそ認めないんですよ。そうそうそう。で我々のような意見のことはノーなんだ、おかしいっていうかね、もう昔の話であるとか、うん、そういうふうにもうシャーラップな。でも多様性だと昔の意見も認めてくれないとね、多様性じゃないですよね。そう、だからね、多様性って言ってる人たちこそが嘘つきです、うん、そう、うん、全体主義者ですよいや本当にそうですよ、本当そう、うん、いやだからね、やっぱりそのある部分で言ったら上に上がっていく段階での能力は男性女性関係なくなっていくわけでしょ、うんうんうん、だけど数値目標でね、うんうん、その3割なのか何だか入れよう、入れるべきだっていう話になってて、だったら逆差別じゃん、うん、だって女性はそんなにね、うん、会社に入った時に社長になりたいぞと思って、うん、会社に入る人いませんよで少なくとも自己実現としてとかやりがいがある仕事っていうことを女性は求めるけど、うん、まあ課長になって部長になって、うん、できればあと取締役になりたいなんて思ってね、うん、過ごす人はわずかですよ、うんうん、ましてや議員になりたいとかね、うん、そういったいろんな社会のポジションつきたい人は本当わずかじゃん、うん、で男性の方が当然多いわけで、うん、だからね、数値目標を決めたら逆差別だって私は言ったわけ、うん、だけどその人たちはやっぱりそういうのを、ね、聞かないふりしてます。そうそうそう数値目標の意味が分かんないですけど
無能でも何でもあの女性だったら登用しようってアメリカなんかでよく何パーセント黒人入れろとか、はい、あと今日本でも障害者を必ず何人以上の会社で何人入れろとかあるじゃないですか、はいはい、あれってどうなんですか、経営者として、ね、いやわめんどくさいことはやめてほしいですけどね。で実際ねノルウェーとかも女性のやっぱり管理職多いわけですよ、うん、で数値目標っていうか実際あるんですよね、うん、でじゃあ企業はどう考えるかっていうとそんなに女性の役員はいらないって考える企業は本社機能を移しちゃうわけですよ、うん、ノルウェーに置いといたらそういう数字として女性4割ね管理職ってなっちゃうから、だからそういうことは絶対言わないわけですよね、うん、向こうのリベラルの人たちは。でその北欧はノルウェーはこうなってるこうなってるとかいうわけだけどね、それで企業が逃げていってることもあるんじゃないのって、うん、そういうのもそういう報道もされてるしって、うん、でもそういうところは言わないわけ、うん、産業の空洞化をそうやって やらせるわけです。そうで実際ね、それからアメリカとかでも女性のもう上に上がっていく人多くはものすごく薬飲んでますよ、不眠症だなんだかんだでね、もう精神的にそのくらい激しい中で上に上がっていくでしょ、うん、特にあのまあ、アメリカの大企業なんてすごいわけだから世界的な企業で、うん、そんなことを日本の女性多くの女性がしたいでっか、うん、って話で、うん、それよりもみんなのんびり暮らしたいわけですよ、うん、だから数値目標決めたらね拷問じゃないって。経営者としてすごい大変ですよね。そうですそうです、あの本当にもう敵うちなんかはあの結果としてあの女性の役員とかあと現場にも女性いるし、あのそうですね、あの外回りの営業場でも女性いるんですね。だけどもそれは適材適所なんですよ、うん、なので本当にそのまあ、女性がうち本当に活躍している会社なので、赤尾さんのところはやっぱり女性社長だから女性が活躍できる現場なんですかとかいうふうに言われる、よくインタビューを受けるんですけども、その時にいえうちは完全実力主義でやってます、適材適所の人事でございますと、まあ、こういうふうに答えてるんですね、うん、で、あの番組の中でも川添さんがそんなね数値目標を決めて無理やりやったらば能力のない人がポジションについちゃうじゃないですかとか言って、民進党の某政調会長が斜め前に座っていたのに川添さんなんかすごいおジャブ入れたとか思ってあなたのことです、山尾しおりさん。ああ言っちゃった。いや、民進党の政調会長って女性に一人しかいない。誰だったでしたっけ。山尾しおりさん、あなたのことです。もうよく本人の目の前で堂々とおっしゃるなと思って、すごく変な顔してました、はい、知らんと。そこで山尾さんは私は実力でなったんですってね、しなきゃいいのに。逆に山尾さんはっきり言って見るから上昇志向強そうな顔してるじゃないですか、顔からしてもう外面批判しますけれども、でそういう、まあ、そういう山尾さんみたいなって言っちゃいますけど、そうあの出世したい人が出世できた時に、うん、お前女だから出世させてやったんだ、その地位にあるの男だったら無理なんだよって言われて嬉しいんですか、うんうん、そういうことですよね。だって安倍内閣でね、うん、女性だから大事にしてやったって言われて、うんうん、なった人嬉しいんですかね。そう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 、男の嫉妬って怖いですよ女の嫉妬の300倍ぐらい怖いですよ。そうみたいよね。女の嫉妬って毒針なんですよ、うん、男の嫉妬って劣化ウランなんですよ、うん、関係がないところまで焼き尽くしますから怖い怖い怖い、 いや怖いっすよ男の嫉妬って。経験者は語りますけどね、そういう話聞くけど、ね、自分が男性じゃないから、関係がないところまでね巻き添えにしていきます、ね、なるほど、ね、坊主に行くけら山ごと焼き打ちみたいな怖いです ね、 ね、そういう世界なんで、そういう社会の中でそんな女性枠なんて作ったら、うん、あの針のむしろじゃないですか、うん、そうだから逆にジェンダーフリーじゃないじゃんそれって思うわけ、うんうん、そういうふうにね、能力主義じゃなくて、うん、女性の数値目標って言ってること自身が、うん、なんか矛盾してないのかなと思うんだけど、うんうん、そういうことに関しては全然思ってないみたいで、うん、しらーっとしてるし、うん、なんかね不思議だなと思って、でもやっぱりでも本人たちは自分たちがマジョリティの考えだと思い込んでるんですよ。それがやっぱりすごくね病気ってこうおかしい感じがする、うんうんすね、だって普通の人たちでじゃあ誰がね、うんうん、キャリアウーマンになって、うん、それで社長になりなさいって家族に、うん、あのそうやって育てられてるかいないですよ、うん、女性で、うん、もうできればいい旦那さんと結婚して、うん、あの幸せな家庭生活を送ってくれと、うん、もちろんその上で働くことをね、うん、別にイエスもノーもいろいろあると思うけど、でも基本的には女性の幸せってことを父親なんか特に考えれば、うん、あの働いてキャリアウーマンになるなんて誰も思ってないわけです、うん、なのに本人たちは
あの男女両方ともか同じように働くのが、同じ給料で同じように働くのが、うん、あの輝く世界って思ってるわけ、うん、だからなんか意味不明と思って、ね、その人たちの脳内妄想の女性が輝く社会脳内妄想ですよね、うん、まさに典型的な設計主義ですよね。そう、 そうですね、本当にもうね、だよく外国ではって言った時の外国ってソ連ですか、うん、あ、そうそうなんです、まさにそう、日本をソ連にしたいのかあんたらはって、ね、いや、まさにそう、だからソ連か中国にしたいんだろうなと。あ、そういうこと、中国だったらどんな感じなんですか、うん、中国はね、やっぱりあの今でこそ格差あるけど、それでもやっぱりね、ずっと80年代も男女同じように働いて、もう同じような給料、同じような人間として働いてる、はい、だからもうまあ、あの空気に殺伐って書いてあります、うん、もう本当にもう殺伐としてギスギスしていて、女性はキーキーヒステリック で、うん、で夕方あたりでも夫婦が外で喧嘩してると、うん、もう殴らないように、みんなが殴り合いしないようにこう距離を置いて喧嘩するね、うん、でどっちが悪いどっちが悪いっておじいさんたちがこうジャッジしたりしてて、とにかくねもう本当に殺伐としてるわけですよ、うん、ね、だからその慣れの果てっていうのはその上でね、結局子供保育園育てていくから、うん、あ、だから私はあのいあの断言はしたくないけど、うん、結局人に対するあの無関心になっていくわけ、うん、でその結果映像であったじゃないですか、赤ちゃんがどっかで引かれちゃって17人ぐらいが見過ごしちゃったっていう無関心の、だからあれ究極だけど、それが中国の一つの本当に象徴した世界で、他人のことどうでもよくなるわけです。で中国って言うと本当にみんな保育園で朝から晩まで寝る姿も見ないような母親がいっぱいいるわけで、アンケートやったってお母さんもお父さんも家にいませんって書いてる人いっぱいいるわけですよ、ね、だからそういう社会にしたいのかな、うん、日本をって、うん、そこで確認なんですけど、別に保育園を悪だましにしてるとかじゃなくて、保育園もあればいいし、うん、幼稚園もあればいいし、そうそうそう、どっちも行かなくて自分で育ててもいいし、いろんなものがあればいいって意味で多様化で、高生先生の方が多様化で、うん、向こうが一元化じゃ全体主義じゃないですか。そうですよ、だってもうそれでみんな義務化しようとしてるから全体主義で、でももちろんね、ずっと預けて社会性を身につけたいと思う親がいればそれでいいと思うけど、うん、幼稚園でね2年間だけの人もいればいいし、行かせない人もいてもいいわけですよ。で私なんか幼稚園1年半も行ってなくて、で年長組の途中で、まあ、転勤があって東京に戻ってきたので半年間以上行ってないんですよ。でもその時母になぜ行かせなかったのと大人になったと聞いたら、あの幼稚園行く、それとママと過ごすって聞いたら、ママって即答したらしくって、それ私は楽しい一人暮らしじゃなくて一人で絵を描いたりピアノ弾いたりローラースケートしたり自転車乗ったり、とても楽しい、あの学校に行く前の半年間はそういう生活で、まあ確かにね、それでお友達がいない状況で小学校に入ったけれども、ほぼ別にその日から友達できますねだから別になんかね、そうそうそう、あの保育園に行ったり幼稚園に行ったり しなければ子供は育たないっていうことかなって私からしたら思うし、うんうん、で現実的に、まあ、あのやっぱりそのアスリートとか特殊な才能を育てていく場合とほとんどが親ですよ、うんうん、そういう卓球の愛ちゃんもそうだったりとかね。でやっぱりそのあのもう一人石川佳純さんもそうでしょ、お母さんずっとやっていて、うん、でじゃあそれスポーツの世界だけ別だっていうのかって、そんなことないですよ。スポーツ以外の世界でもやっぱり能力を発揮するためにはなるべく自由な時間を子供が持つってことが重要で、社会性なんか必要ないですよ、うん、当分の間、少なくとも小学校に入るまでぐらいは。で、あの朝生の番組の中で保育園義務化に反対の人って言った時に、私と川添さんとあともう一人よしきちゃんという可愛い若い女の子が入って、はい、もう手挙げたんですけど3人だけなんですよ、その10人中で、あれ世の中ってそうなのって思ってちょっとびっくりしまして、ね、でそうしたらですね、あの私自身は、まあ、先ほど申し上げたようにその、20年前にその亡くなった父の後を継いでやっているので、もう本当子供はかわいそうですけども、生まれたらもうあの本当にもう子供が生まれて1ヶ月後に父が亡くなってしまったので、うんね、もうほんとすぐ保育園に、無認可の保育園に入れてで働き出したので、私自身はあの2人の子供を保育園に入れてあの働いてきたんですけども、あの、まあ、そうは言ってもやはりあの保育園だけでは手が足りなくて、母の手を借りたり妹の手を借りたり、もうみんなでやってきたんですね。でそういった中でこうあのその時はですね、もうそこに是非はないんですよ、もう私の場合それをやらざるを得なかったので、だから保育
園に入れたからうちの子は早くコミュニケーション能力がつきましたとかね、そんなことも思わないし、まあ、かといってなんかちょっと悲惨な目にあったとも思わないんですけども、まあ、私の場合はもう本当にそうせざるを得なかったっていう形でそういうふうにやったんですね。ただなんかその手を挙げなかった他の人たちはさも子育てをその各家族の中でお母さんと子供が1対1で向き合ったらノイローゼになって大変だから虐待も起こるしね、うん、だから早く保育園に預けた方がいいんだっていうような、そうそうそう、周りの他の人みんなそんなこと言うんですよ。みんなお母さん虐待することになって、そうそうそう、人それぞれじゃないですか。各家族で1対1で向き合うともうノイローゼになるそうなんですね、はあ、なの でみんなもうだから義務化がいいんだっていうような話になってたんです、ね、でまあいやちょっとそれは違うんじゃないのっていうことでね、おかしいですね。でも義務化して変な保育園に預けて事故とか起きて殺されてもたまったもんじゃない、うん、そうなんです、そうリスクなんてどっちにもあるじゃない、そうなんです、そうですよ、そう、そう、それで安心安全を過剰に求めるじゃないですか、うん、だからまあ、保育園問題ってお子さんいらっしゃらない方とか男性の方だとちょっとよくわからないかもしれないですけども、本当にそのまず認可と無認可があるんですよ、はい、で認可の中にも私立と公立があるんですよ、で結局なんかそこで保育園落ちたしねっていう人は多分その認可保育園に落ちたってことなんですよね、うんうん、だったらそれはなぜかというと恵まれてるから優先順位が低くて落ちたんですね。そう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 、私みたいにもうすぐ働かざるを得ないとか、まあ、あとその、まあ、旦那とも別れてしまったとかそういうかわいそうな人は点数が高くポイントが高くなるので、うん、すぐ入れるわけですね、うん、で落ちた人は恵まれてるんですよね、うん、それでもなんか預けたいんであれば無認可の保育園に預ければいいわけですよね。さまざまな選択がもう今すでにあるのにその保育園落ちてたら落ちないように待機児童を解消するようにもう全て認可保育園を充実させた方がいいなんていう話は、うん、財政との絡みのもありますし、うん、もう全くもってその本末転倒というか、でその話の中でまあ、これも番組の話の流れの中だったんですけども自民党が憲法改正の中に家族の助け合い義務とかいうのを盛り込んじゃったらしいですね。でそれに対して某政調会長さんと某司会者の方がですねすごい自民党の議員さんにワイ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 おかしいみたいなことを言ってるんですね。で、まあ、それは確かに、まあ、なんでそれ入れちゃったのかなって私もそれは思いましたけども、ただその介護とか子育てを家族だけに押し付けるのか、わーみたいな感じで言ってたんですね。 なのでその時に私は割って入って、いやそもそもその、まあ、子育てにしろ介護にしろ自助、共助、公助の順番ですよね、うん、財政の問題もあるし何でもかんでもすぐ公助だ公助だって言うんじゃなくて、うん、まずは自らどうにかして、そして次は身近なコミュニティの中でどうして、最後にいかんともしがたい場合に控除、つまり保育園にお願いするわけですよね、うん、でその順番だみたいなことをもっと詳しく説明しようと思ったら CM が入りまして、いつもも、はい、あれ私の声はどこまで入ってるかしら、いやじゃあ今どうぞ全部やっていいチャンネルクララ CM ありませんから、スポンサーが少ないのお願いします。いや、どうぞ、どんどんやっちゃってください。もう心を気なくやってください。あ、そうですか。はい、いやだからもう今日はですね、リベンジ企画ということで、ね、はい、私たち思う存分喋れるということで、はい、本当にありがたく思いまして。ところで話を戻して恐縮なんですけど、はいはい、まあ認可無認可の違いというのは、ね、うん、ちょっと私もよくわからないで教えていただきます。そうですね。無認可ってものすごい悪いものみたいに言われてますけど。そうですよね。私無認可保育園って名前変えた方がいいと思うんですけど。はい、補助金がないのに頑張ってる保育園って呼ぶのはどうですかね。そういうことなんですね。補助金もらえてるのが認可 で補助金もらえてないのにやってるのは無認可、はい、でなんで補助金がもらえるかというと、やはり園庭の広さだとか保育士さんの人数ですとか、うん、まあ、ソフト面ハード面のいろんな基準を満たしたのが認可保育園ですよってことで、そこに残念ながら到達してないのが無認可保育園なんですけども、うん、まあそれでもいっぱいいい保育園はありますし、ただその代わり補助金がないので、まあ、月謝は高くなりますよね、うん、で私なんかも一番最初はもういきなり働くことが決まったので、本当に池袋のですねサンシャイン通りのこう裏手入った雑居ビルで、うん、本当になんかもう檻のような無認可保育園に入れたんですけども、まあでも保育士の先生方がもう本当にこう
あの笑顔があふれる本当に優しい先生ばっかりだったので、まあ、私は安心してそこで預けて、でそのうちそうこうしてるうちに認可保育園の方 の, あの順番が来たのでそちらに移してみたいなことやったんですけど、じゃあ認可の方じゃなくて、認可の方も言葉の響きはですね、認定ですね。あ、なるほど。だからお医者さんとかみたいに免許持ってないとやっちゃいけないとか、うん、そういう世界じゃなくて、無認可でやったら罰則があるとかそういうんじゃないですよね。そうなんじゃないんですよね。そういうイメージで捉えている人多いと思うんで、そういう意味で、ね、あの別に保育園落ちた日本死ねじゃなくて、そうなんです、保育園落ちた無認可と称されている方ので、自分で見つけていけばいいじゃんということ、そういうことでございます。で日本死ねってのもおかしな話で、はい、保育園って国でしたっけ？そうよ、だから、ね、矛盾してるでしょ。日本死んだら誰も預かってくれませんよ。そうそうそう、基本的に地方自治体がいる話ですよ。そうですよね、うん、その認可保育園の中でも先ほどちょっと申し上げたんですが、私立と公立があるわけですね、うん、で公立は本当に丸々丸がかえで、その、うん、あの市町村長がやってるあの行政 の, あの話ですから、あの、ま、例えば保育士の先生の給料は公務員並みですよ。だから安くもなんともないんですね、うん、で私が預けてる時なんかはあのストやってましたから、待遇上げろって。私は預けに行ったらですね、門が閉まってそれはやはり自治労が強いような、その要はあの待遇改善しろっていうような、まあ公立の保育園ですね。まあそれはもう私の話はもう20年以上あ10何年前の話ですが、今違うのかもしれないですけども、まあ要するに私が言いたいのは、公立の保育園の先生っていうのは地方公務員なので恵まれてるんですね。で恵まれてないのは認可保育園の中でもあの私立の先生であったりとか、あるいは無認可 の, あの先生であったりっていうところは、多分そのあのいろいろやりくりの中で、まあ、待遇はちょっと厳しいのかなというふうに思いますけども、うん、それをその民進党が10波人からげにどういう平均値を持ってきたんだか知らないですけども、なんかね、あの保育士さんは20何万で、一般の産業は31万だから、うん、あのこの差を、ね、平均して、ね、埋めるために5万補填しろみたいなのを、そう民進党が月々5万ですよ。だから1人当たり年間60万を、ね、補填しろって。でその平均化する数値だって どっから持ってきたのかも。だって地方ごとに、ね、すごい地域事情違う話なんですよ。そうです、なんかその一律っていうのはよく分かるんですよ。そうです、で結局それもだから5万は飲めないけども、自民党もじゃ あの、ね、予算の中でじゃ何パーセント上げますみたいなことで、うん、まあ、妥協して話は今回終わったみたいなんですけども、まあ、なので私は実は、まあ、あのまあ政治とか行政は素人ですから分からないですけども、その割と既得権がいろいろあるんですね、うん、どうも、うん、なのでその辺のだから公立の認可保育園の既得権をもうちょっとこう揺さぶれば、もうちょっと薄く広くその辺はあの行くんじゃないかなっていうふうに思いますね。認可保育園って認可って名称から変えた方がいいですね、はい、そうですよね、それで認定ぐらい、そうですね、なんかあともう笑っちゃうのが、その1700いくつ市区町村がある中で待機児童がいるのはたった 6% の市区町村らしいんですよ、うん、もう要は首都圏の話ですね、うん、だから田舎なんていうのはガラッガラッ、うん、そうよね、うん、子供少なくてね、そうそう、であとおじいちゃんおばあちゃんもね一緒に住んでたりとか、うん、うん、まあそんな感じだから、まあ、あの待機児童ゼロっていう市区町村なんかもいっぱいあるわけですから、うん、それをなんかやっぱりこう国政、まあ、だから本来は地方行政の話なのに、うん、それを国政に絡めちゃって、うん、ってあのこう自民党を揺さぶって、うん、で結局はあの保育園義務化だっていう共産化の方に持っていくっていう、うん、本当にあのまあ、緻密にやってるのかたまたまやったのか分かりませんけども、今回の保育園騒動っていうのは、まあ、結構大きなあの揺さぶりだったなというふうに思いますね。やっぱりね、私あの緻密にやってると思うんですよ。やっぱりワインイシューでね、そのそう女性にとって非常に耳当たりがいいようなテーマでそっちに寄せていくんですよ、うんうん、だから憲法9条をね、うん、守ろうとかそういうのと一緒で、うん、もう憲法飽きちゃったから次掘るね、そうそうそうでそっちの方が女性をね取り込めるでしょ、はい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 、だから私相当計算づくだと思うんですよ、ね、だからやっぱり怖いなと思って、うん、で多くのサイレントマジョリティの方はそういうの気づかないじゃないですか、うん、そしたら確かにね保育園された方が社会性が身につくかしら、うん、うちの子供はわがままだからとか思っちゃうわけですよ、うん、ね、うん、だからそうやってどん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 藁にもうはまあそういう方向に向かって日本が行くってことを、でもじゃあ誰が投資してるのかっていうのはまた一番問題なんだけれども、それは日本の共産党とかね左派だけではなくて、おそらく世界のあのコミンテルンだと思ってます。懐かしい単語聞きましたね、うん、
まだ滅んでないですからね、やつらは。そう、やっぱりね、で GHQ でこれだけ、ね、占領して日本っていうのはもうなんか本当に日本悪いことしたとかね言って、それで、まあ、よくわかんない日教組っていう形で日本の教育を歪めて、そういうなんか最終的な仕上げのところで、うん、やっぱりジェンダーフリーな共産主義な国家を、うんうん、ね、最終的にはボーダーレスにしたいわけだけど、うん、でもそういう形で支配していきたいっていう、うん、今最初に近い流れで来てるのかなって気づいた、うんうん、あ、でもさっき川崎先生が中国は女性も一緒に男女平等で働いてたって言ってましたけど、うん、ソ連ってものすごい男女平等でしたもんね、うん、そうですよ、うん、みんな不幸なんですよ、平等に、うんうん、そう、みんな不幸、平等に不幸、それでみんなね、あの人民っていうか労働者で、うん、そしてね離婚ばっかしてるんですよ、うん、だから20歳ぐらいで結婚してるのに25ぐらいみんな離婚してるから、うん、もう全然夫婦もぐちゃぐちゃなわけね、うん、で中国だってそうだし、うん、だから共産主義の怖さを、うん、その日本の活動家の人は知らずにやってるのか、うん、知っててやってるのか、うん、まあ、支配層として残れると勘違いしてるのか、うん、だからそういう部分で怖いなっていう、それは間違いなく、うん、超ごくごく一部の司令塔だけが知ってて、うん、もうなんか国会前で太鼓鳴らしてるやつは分かってないですよ、うん、そうですね、絶対いつも自分が鉄砲玉って気づいてないですよ、そのパターンですね、大体あのコミンテル日本支部だった頃の日本共産党っていうのは鉄砲玉のフロントですから、そうそうで、今共産党が民進党と組めば自分らあのフロントから本体に行けるみたいなね、だからね、結局ソ連は解体したけれども、うん、それ以降やっぱり中国は一応社会主義国という形でずっといるじゃないですか、うん、だからそのコミンテルンの人たちとかその考えとかはずっと残っていて、それがずっと中国に預けた状況であって、でしかも日本はね、日中交渉、協会とかいろんなところがあって、うん、要するに左派の究極の場所ですよ、うん、でそこでそういった共産党系がずっと温存されて、しかも育って発展していって、うん、今2代目3代目みたいになっちゃったりしていて、うん、っていうのが今なのかなっていうのを思っていて、うん、結局ある意味で言ったらコミンテルの思想が一番根付いて残っちゃったのは日本じゃないかなと。いや怖いわ、うん、それになんかいろいろ考えると全てがつながっていくから気づいて、すごい怖いことじゃないの、うん、そうそう、学生運動で結局、うん、あの浅間山荘でジェンダーフリーだかオールセックスフリーだか、うん、オールセックスだ、うん、フリーセックスだか、うん、みたいなよく分かんない世界作っちゃって、うん、それ日本全土を広めようとして、うん、で直接的に暴力でやっちゃ勝てないからこうやって暴力使わないで浸透していこうみたいなことですよね、うんうん、そうそう、だからね、しかも世界はあの先進国はね、うん、多くの国っていうのは要するにあの小学校からもちろん義務化だけれども、幼稚園すらほとんど行ってない人多いわけですよ。で大体しかも幼稚園っていうのは小学校側にくっついてて、就学前教育として、まあ、小学校の敷地内に1年前の準備クラスとしてあるわけで、それが普通なわけです。それで、まあ、あのキンダーガーデンとかそういうとこあるから、普通のお金がある人とか、まあ、あの働いてても働いてなくてもだけど、子供を2年ぐらい前から幼稚園のように行かせるけど、基本的にはその保育園みたいなもので長らく行かせるような今の日本の動きみたいなのは世界ではもうどんどんなくなってる方向だったり、残ってるのとか、あのそれが発展しちゃったのはなぜかフランスだったり、あと北欧一部もそうだけど、じゃあ北欧はそうかって言ったらすごい多様化されてる中で、ゼロ歳児も預ける場所が割と充実してる、でも人口が少ないから充実もできるわけですよ、しかも税金も高いから。それだけで、あとはね、北欧とかでも、例えばフィンランドもそうだけど、公園で子供を見ているボランティアみたいなおばさんとか、いわゆる公園おばさんみたいな人とか、いくつにも分かれてるんですよ。だからあのそれから児童館みたいにお母さんと子供が遊べるような形で、幼稚園ではなくて一緒に過ごすような場所とか、でもちろん保育所もある人がいくつもあるわけ。でも日本はなんかもう保育園義務化じゃないけど、義務化じゃなくてもだけど一元化にそっちに向かっていきそうな勢いで、少なくとも長く早くから長く預けるみたいな、これってもうコミンテルンそのもので、もう、うん、それに私もようやく気づいて、これはね、憲法9条うんぬんかんぬんなんかよりも、うんうんうん、よっぽど。ちょっと聞きますよね、ボディーブローで聞きますよね。そう、で最近あの古市なんとかさんっていう、うん、あの人が書いた保育園に向かっていう本あるじゃないですか。あれなんかもう、まあ、私怖くてちょっと見なかったんですけど、でもこの表紙がですね、なんか白いあのバッグにこうちっちゃい子供がこう2人いて、古市さんが座ってて、なんかこう
いかにもこうほのぼのと幸せそうな雰囲気の写真を載せてるんですよ、うんでも私はもうそれを見て本当になんかもうあなんか赤い教育がこんなちっちゃい時から始まっちゃうのかっていう逆の怖さを感じましたけど一瞬こうふわっとした本当にあの感染さんが心配されてるように知らないお母さんたちが見るとあ素敵って思っちゃうんですねそうだったそうフレッチョいやいやあのその写真の雰囲気がびっくりしたいやそれはちょっと感性破壊されてるお母さんなんだいやでもね実際素敵って書き込みしてましたよこの本で目から鱗みたいにあの救われましたみたいな私もそうそうそうあの見ましたよアマゾンのレビューを読んだらですねその人の撮ってる新聞赤旗とかじゃなくて普通のそれこそコミンテルの工作員がアマゾンレビュー書き込んでるとかそういうのあでもそれは言えるかもしれないでもね多分そのあんまり何も考えてないいわゆる普通の主婦が、うん、なんかこれを読んで救われましたみたいなことをやっぱり書いてるわけですねそうでも冗談抜きであの顔見たら気持ち悪いと思います、まあまあ、いや男から見て気持ち悪いですよはい私もそう思いますそれでねその第一章もお母さんを大事にしない国で赤ちゃんが増えるわけないなんかすごくお母さんのそうそうそうお母さんに人権はないのかみたいななんかそういうふうにこうお母さん側ですよ僕みたいなだから僕はお母さんの味方ですよみたいなそういうねふわっとした優しい言葉がつらつら書いてあるとあ女性は読んであそうよね私のこの悩みを分かってくれてしかも東大だしそうそれでしかも我々の批判草食男子が日本を滅ぼすという、ね、お前だろお前草食男子の代表だろカセさんストライクゾーンで批判されてるいますね、これねそういうことだとねだから女性が今社会から待望されているは女性が社会から社会から待望されているあだから結局0歳からの義務教育預けて女性働けみたいなこととか あるいはなんかそのあのまあこの1対1で向き合うと、うん、あの育児の老人になっちゃってダメだみたいななんかそうでもですねあのまあそれは朝生のその番組の中でもあったんですけどもでもあのまあ私の子供はもう今年20歳と高校2年なのでまあだいぶ十何年前に子育てをしたんでもう今とその時もそこそこ環境は整ってたんですけど今はもっと整ってるんですよ例えば私もびっくりしたのが池袋西武デパートの、保育 その案内を見たら6ヶ月から預かってくれるんですよで1時間1080円おで要はお母さんは6ヶ月の赤ちゃんを西武デパートに預けて、うん、ランチしたりお買い物したりして、ね、2、3時間遊んだって1時間1080円で見てくれるんですよ、うん、そんな天国みたいな、うん国ありますかとそれなのに、ねあの何があの子育てで行き詰まっちゃうんですかと、うん、どこが行き詰まるんだろうと、ね、私たちの時代の方がよっぽどまだそういう環境が整ってなくてそうそうそうあのベビーカーだって本当持って階段登ったり降りたりとか、ね、いろいろやりましたよ、うん、バリアフリーなんてなかったんだからねそうそうそうもう今は本当にね多分あのいろんな環境が整っていて恵まれてると思いますであと、まあ、あの個人の名前出していいのかどうか分かんないんですけど、まあ、散々出しまくったいやすいませんあのいやあのネットにも書いてあった情報なんでいいと思うんですけどあの、元、読売新聞の橋本五郎さんって解説委員の方いるじゃないですか、あの方の私講演会を聞いた時にすごい感動したんですけども橋本五郎さんっていうぐらいだからあの5男なんですね、はい、でなんかお姉さんも含めて6人兄弟だったそうなんです、うん、でなんか秋田のどっか田舎に住んでいて、うん、であのお父さんはあのなんか学校の先生かなんかやってたけども給料が低くてなのでお母さんが家事を一切やってで なおかつ内職もやったり、うん、あの子供がちょっと大きくなったら 保険のセールスとかもやったりもうとにかくもうそういうふうにもうお母さんは働き詰めだったと、うん、で本当にあのまあ、6人の子供を育てるのにねもう大変で僕はお母さんが寝てる姿を一回も見たことがありませんって言うんですよ、うん、それ でそんなにやりくりして厳しかったのに6人ともみんな大学行ったって言うんですよ、うん、で僕はねどうやって未だに母がやりくりしていたのか分かりませんと、うん、もうでじゃあそのお母さんはねあの奴隷のように不幸だったんですか違うじゃないですか、ね、多分それこそ冒頭に言ったようにあの太陽のように家族を照らして輝いて、うん、もう全部の子供を大学にやらせてものすごい幸せな、うん、満足のある人生だったはずですよそう思う、ね、だからそれをね、うん、あのちょっと保育園
に落ちたからってどう残るってね。まあもう橋本五郎さんのお母さんの爪の中でも先生って飲めと、うん、だそれが嫌な人は最初から結婚もしない、子供を作らないっていう生き方すればいいだけで、そうなんです。だって川添先生も赤尾先生もあの結婚しろ子供を産めとは一言も言ってませんもんね。いろんなんでいいじゃんって言ってるだけですからね。そう、本当そうですよ。だからね、うん、でだから子育て教育にお金かかる、お金かかるって全部コスパでね、うん、考えるわけ、うん、だからいつからね日本はプライスレスっていう価値観、うん、そういう社会じゃなくなったのかなっていうのね。クドナルドだって笑顔はゼロ円ですねえ、みんなそんなにお金のことばっかり考えてる。確かにね、それ20代はそんなにお給料も良くなくて苦しいですよ、うん、だけどだって赤ちゃん育てるのそんなにお金もいらないでしょ、うんうん、もうやりようです、ね、本当にで母乳飲んで、で寝ててお bebe だってね、あのいいお服いただいたりもするんだから、うん、そんなたくさんいろんなものいらないわけですよ、うんうんうん、そういうのお金かかる、お金かかる、で働き続けなきゃいけない。だから結局働き続けなきゃいけないってこともリベラルっていうか左派の人たちが強制してるんですよ、うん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 、そうしないといけないんだ、うん、そうしないといけないんだって、うん、なんかね、うん、お金かかりますよ、だからみんな働きましょう、ゼロ歳から預けましょうみたいな、すごい、ね、心理的な誘導してるんだなっていうのを気づいた。だから私の時代はやっぱり確かにバブルだったかもしれないけど、うん、あのそれこそ多様化で、うん、だからまあ結婚したぐらいでは仕事辞めない人多かったけど、うん、子供ができたらほぼ半分以上辞めましたよ、まず、うん、でそういう選択肢っていうのが女性にある社会っていうのは、うん、私はいい社会だとずっと思ってるし、うんうん、で私の同級生だととても優秀な人たちでも専業主婦やってる人いっぱいいるけど、ほとんど文句言ってないですよ、うんうん、それで、まあ、子供はいい学校行って嬉しいわっていうちょっと喜びもあったり、うん、夫がちょっとまあ出世したかしないかまあまあよかったわぐらいで、でもそれで家族がうまくまとまってるわけだから、うんうん、でもそれをそういうような生活はもうダメですよっていうのをね、うんうん、究極否定してる人すらいるんですよ。 そう、うん、いやそれで川添先生にお聞きしたいんですけど、うん、中国共産党の幹部の目から見て、うん、そう昔のながらの日本の家族がのんきに暮らしてるっていうのは憎いんじゃない？いやそうだと思う。あとやっぱりね羨ましい、やっぱりね、うん、愛があふれる日本社会みたいなのにものすごいジェラシーはあったのかもしれない。さっき殺伐って空気に書いてあるって言いましたけど、うん、日本ってのんきじゃないですか、うん、のんき、うん、それはやっぱりねそういう家庭とかおじいちゃんおばあちゃんとか、うん、その先に地域とか、うん、そういったなんか愛情をかけるような人がそばにいたからのんきなんですよ、うん、で鍵閉めなくたってね、うん、寝てても誰もあの何もしないっていうのが日本の社会だと、うん、それがみんなねそうではなくて、うん、殺伐としたロボットになっていくような、うん、それが中国の社会ですよ、うん、で私はそういう中国の社会を見てるし、うん、そういうふうに日本がなっていくわけ、うん、って思って、うん、させたいんでしょうね彼今の北京テルンとかね北京テルン言うらしいんですよねそう最近は。あ、そうなんだ、はい、コミンテルンじゃなくて北京テルン、まさにでもねそういうことだなって、うん、その結局ねまあ、ゾンビのように生き返ったっていうより中国の中でずっとね、うん、生きてもちろん生きていたわけだけど、うん、それ日中関係の中でもそのがずっと強くね絆があって生きてきて、その北京テルとして今話されちゃってるみたいな感じで、うんうんうん、いやーなんか私からするとねこれは大変なことなんじゃないかなっていう、うんうん、で多くのやっぱり女性はそれ分かっていないし、うんうん、私だってもちろん分かってなかったわけだけど、うんうんうん、それでしかもそういうふうなところで誘導されていったらノーって言えなくなるじゃないですか、だから多様化も何もないんだ、うんうんうん、そしたらもう日本の社会もギクシャクでね、うんうん、殺伐っていうねっていうふうにさせたいんでしょうね、そうそう、まあ本当、まあ、でもあの私なんかその会社をやってるとですね、この10年ぐらいすごくクレームの質が変容したんですよ、うん、でなんかあの昔はそんなふうに一般のユーザーの方言わなかったのに、まあ、やっぱりちょっとこうものすごい言いがかり的なクレームとかもすごい増え、例えばどんなのは、あの例えばですね、まあ、アルミの鍋をとかフライパンとか売ってるわけですけども、なんかうまく卵焼きが焼けないとかですね君の腕があるよ君の腕があるじゃないまあね、あの蒸し器だとうまく蒸せないとか、まあ、あのいろんなお問い合わせが来るわけですね。で例えばご使用であったり経年劣化も全部メーカーのせいとか、まあ、とにかくあの要するにこう多席の社会になってきてるんですね、うん、でこの間もあのスターバックスでアイスコーヒーの量が多いの少ないのって訴訟になったのがあるじゃないですか、うん、あのでそれで
それはもう本当にこうあの行き過ぎた権利社会のこう象徴じゃないですか。でも日本は他国を笑ってられなくて、日本もそういうふうにもうこの10年 なってます。そうで、もうそれがね、もうちょうど私10年ぐらいだと思うんですけど、本当にこう毎年毎年それがひどくなってきてるんですよ。でそれの延長線上に今回の保育園問題とかいろいろあるので、だからあのさっきこうおっしゃったようにね、その殺伐とした社会じゃなくて、やっぱり日本人の本来のおおらかさとか許す社会とか、お互い様おかげ様、分かち合う助け合うっていうのが本当に日本人の良さだし強みなのに、それを本当にこうこの10年、まあ美に利才にいろいろ仕組まれてるっていうこともあると思うんですけども、まあ日本人がそれを忘れてきちゃってるので、まあなんとかねここで踏ん張って日本の良さをもう一回ここでこう取り戻して、でむしろそっちをですね、私世界標準にすればいいのになっていうふうにいつも思ってるんです、ね、でやっぱりね、割とあの思うのはね、カソリック社会っていうのは日本と近いんですよ、あやっぱり母親が子供を育てるべきとかっていうのは非常に強いわけ、でプロテスタント系っていうのは現もうなんていうのルールみたいな感じで、割とねどっちかといえば、そうどっちかといえばコミンテルンともくっつきやすいんですよ、感覚的に。ルター派はまだカトリックに近いですけど、カルバン派はコミンテルンに近いんですよね。そうそう、なるほど。それだからね、カソリック社会と日本の割と考え方ってそう近いところあるから、そういった国の例を我々も出していったりしながら、日本の良さっていうのと一緒にね、共存共有できるようにすればいいと思う。その例で言うと、さっき外国って言いましたよ、なんか変なことやるのって必ずオランダじゃないですか。だからカルバン派の国で。あ、本当だ。そうなんですよ。だからヨーロッパでオランダがどう見られてるかっていうね。さすがオランダちゃんやばいまずいんで、はい、あの北欧を持ってきますけど、北欧なんて日本では地方自治体みたいな規模じゃないですか、日本内に。そう、500万人ぐらいだからね、できないですもんね。そう、デンマークで北海道ぐらいですよね。そう、そうだと思う、ね、だからやっぱりね、その女性せめて3歳までのっていうね、3歳神話みたいなのも、もう全否定ですよ、今。そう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 、そんな鼻で笑ってましたよ ね、もうポンって笑って、いやそこで議論しないで鼻で笑って終わりっていうのが一番ね全体主義じゃないんですかっていうね、多様性がない、ね、あんたらが一番多様性がないんじゃないですかみたいな、ね、そうですよ。だからね、まあ子供を親を選ぶことはもちろんできないけど、でも母親と育てられて嬉しかったっていう風な形で大人になってる子供もいっぱいいるわけだからね、今まで通りかそれ以上に多様性を認めなきゃいけないのに、全体主義の方に向かってることが、やっぱりこれはコミンテルン、北京テルンなんですよ。北京テルンの陰謀だと、まず決めつけてから事実を探るべきですね、これ。もう実際そういう変なの起きてますし、でそれ LGBT とかいろいろあるじゃないですか、杉田水脈さんとかね、レッテル貼りされて、でそれはもう同性愛者があのパートナーの死に目に会えないとか、それはかわいそうですけど、でそれともう伝統的価値観ぶち壊そうって話、全然別の話で、そうだから その例は確かにかわいそうかもしれんけど、でもそうやって日本を破壊しようとしてるやつが入り込んでくるっていう手口、そうですね、そうもうエセ人道主義だと思うんですよ。で私もそのなんかそのかわいそうな話をこう持ち出して、あの弱者保護ですよみたいな話っていうのは本当にやっぱり注意しなきゃいけないと思っていて、あの今の話ですと、やっぱりこうなんていうんですかね、こう原則をたくさん作って社会を混乱させてるみたいに思うんですね、でやっぱり私原則っていうのはやっぱりこう家族の在り方っていうのはもう一つであって、でそうじゃないのはあの例外としてあってもいいんですけども、その例外と原則が同じ位置じゃ違うでしょっていうことですよね、であの例外がかわいそうにならないようにいろんな運用とか法律でカバーすればいいだけの話であって、例外を原則と同じ位置に持ってくるなと、っていうか例外の方原則にしよう、ね、もうめちゃくちゃもう破壊カオスですよね、カオスの社会を作りたいのかなっていう、いやそうなんだと思う、ね、あの混乱させて本当にそういうふうにしたいんだろうなっていうのがね、私もようやく気づいてきた、ね、これってすごい危険で、もうまあ、多くの人は普通今でものほんと暮らしてるけど、でも相当危険なところまで来てるのかなってね、だまさに日本国憲法の平和人権民主主義なんで、まさにそれだったし、でもっとたどればマルクスが貧乏人がかわいそうじゃないかってところから始まって今に至ってるわけで、全然滅んでないんですよね、あの人たち、滅んでない、
いやそれどころか強いですよ、日本でどんどん強まってて、で世界はだってそんな方向に行ってないもん、保育園義務化なんて、もうね、日本だけ加藤先生、つまり日本は冷戦の敗戦国ってことですか。そうそうだ、そういうこと、そういうことですね、うん、勝ったと思ったら大間違いで、大間違いで勝ち組の中の負け組だったちぎれちゃったね、はい、本当そう思う、そうですね、いやいやいや、まさかこの話題からコミンテルに行くとは思わなかったですね、まさか保育園落ちたしねからね、いやでも本当そうで、そこぐらいしか向こうは勝ち目がないし、うん、世界全体の共産主義者から見たら日本ぐらいでしか勝てないですよね。あ、なるほど。だけどね、沖縄でも同じような問題があってね、沖縄タイムスかなんかに、あのなんていうの、母子で触れ合いましょうみたいな、うん、あのなんていうのベビーマッサージみたいな講座があって、うん、でそれは普通に考えるとベビーマッサージだと思うけど、うん、実は平和がいいわね、あの基地がない方がいいわよねって言ってママを洗脳していくような、そういうような講座だったりするんですって。そう、私もなんか友人から聞いたのは、うん、なんかこうあの松の木を大切にしましょうみたいなエコ活動に参加 してたらなんかそれがいつの間にか あの戦争って嫌よねみたいな昔の共産党がなんか演劇とかやって引き込んでいくのと全く同じですね。そうそうそう。だんだん手口が巧妙になってますね。だから今は流行りはやっぱエコと子育てとかね、その辺からこう若い人とか女の人を取り込んでいくわけですよね。やっぱり保守はそういうところが弱いんで、ぜひね。しかも男が言ってもダメですからね、はい、そう、やっぱりね、女性がね、若い女性でそういう人が出てきて、うん、もうそうじゃない流れを作らないと、うんうん、いやちょっとやばいのかなと本当に思ってる、うん、いや本来の日本人の良さってこうだったよね、あのね、うんうん、おかげさま、お互い様、助け合い、分かち合い、ね、今熊本の人もみんなこうやって頑張っているよね、これが日本人の良さだよねっていうところでこう我々の方にこう、そう誘導してもらう。あとやっぱ究極の、ね、質問として、自分の子供を社会で育てる、要するに自分の子育てを社会にやらせるということに反対、賛成ですか反対ですかっていうのを聞けば、うん、多くは嫌だわ、うん、自分の子供を預けるなんてって言いますよ、うんうん、だからもう究極それを言うべきだと思うね、うんうん、で向こうはなんとなく社会が育てれば安心でしょっていう、うんうん、そういう間の手を差し伸べてるんだ、うん、その社会の中、うん、家庭は入ってないんですかなんですよね、うん、だから地域社会で昔育ててたけど、それ家庭が基礎としてあって、うん、親戚とか近所の人も一緒に育てるっていう意味だったのに、それが今はもうね、もう保育所保育園だけでっていうのが基本的に彼らはそっちに誘導したいわけで、幼稚園なんかいらないと、保育園で一元化していくっていうのが、もう言わなくてもそういう考えに固まってるわけです。でしかもその保育園だったら長いでしょ、要するに朝早くから夜遅くで、場合によってもっと夜遅くまで、じゃあずっと預かるような、そういうような社会にしていくようなのが、彼らからすればそれは安心でしょって、安心して働けるじゃないっていうわけです。そういう逆に言わないと、だから子供をね、あの預けて働かなきゃいけない、女性も働かなきゃいけない世の中になっていいんですか、うんうん、本当そうですね、ねえ、おかしいです。だから自由ですよ、働いても働かなくても、うんうん、選択がいろいろできればいいんですね。そう、選択がいろいろできればいい、保育園が義務化しなきゃいけない、そうで、もちろんね、究極に女性すごく有能で男性子育てしたければそれでもいいんですよ、うんうん、いずれにしても全部が決まった方向に行く全体主義なんて、うんうんうん、多様化って言ってる言葉と矛盾してるじゃん、ね、いやだって多様化と称して全体主義やってただけですもんね、うん、そう、騙されるなっていうのが今日のねメッセージですよね。そう思います。北京テルの陰謀だ、北京テル、北京テル、あとやっぱ私、うん、あの次女共助公助の順番でっていうのをもっと繰り返し言いたいですね、うんうん、そう、そう思う。もう全部飛び越えて最初から公助っていうのはちょっと筋違い、ね、で次女っていうのは自分で自分を助けるね、共に助けるって周りの人、はい、そして最後にお上に頼るっていう、うん、いきなりお上で税金で持ってこようっていうのは変な話、ね、変、絶対変です、うん、ということは大体税金を食い物にしようとしてる北京テレの回し者がいると、うん、そう、なるほど、そうだと思います、いうことですね。まさかこの話でコミンテル行くと思わなかったんです。繋がりました、はいということで、まあそろそろ締めたいですが、最後にあのまず川瀬先生から締めの言葉をですね、そうですね、日本がジェンダーフリーな共産主義国になってもいいですか私は嫌です、はい、ということです。最後赤尾さん、はい、私もあの私はですね、あの日本人の良さ、おかげさま、お互い様、助け合う、分かち合う、お天道様の元で恥ずかしくない行動をする、でこの良さを思い出して、あの日本らしいあの社会の枠組みを守っていきたいですねっていうことを言ってですね、はい、はい、ということでですね、チャンネルクララはタブーなく自由な言論があるチャンネルですね、ぜひとも川瀬先生、赤尾先生ね、またお越しいただいて、このテーマ、はい
ね、あの保守が弱いテーマに関してです、どんどん語っていただければと思います。はい、でありがとうございました。ありがとうございました。